員の不適合者、圧倒的魔王、すがすがしいくらいに最強。ここまで主人公が強いともはや笑うしかないのだ。心臓の鼓動だけで雑魚を蹴散らして心臓を貫かれても死なない。殺したぐらいで俺が死ぬとでも思ったか。のセリフ通り、殺したくらいでは当然死なないのだ。主人公最強アニメは数多くありますが、この作品の主人公アノス・ヴォルディモードはもはや強すぎて怖いのだ。また何かやっちゃいましたって感じではなく、自分の力を自覚した上で自信満々に堂々と盛大にやらかす。上には知らぬことが2つある、後悔と不可能だ。そんなこと言ってみたいのだ。さらに演出も素晴らしくて、戦闘シーンも綺麗で一度見てほしい作品なのだ。続いての作品は、ありふれた食料で世界最強、中二感満載の烈 A 主人公。クラスメイトの裏切りでダンジョンの奈落に突き落とされるところから物語が始まるのだ。落ちる前と後では性格変わりすぎて驚きはしたものの、主人公の武器が銃やパイルバンカーなど現代的で、銃の名前もドンナ、シュラークなどなかなかの中二ぶり。ツンダモンの中二心が刺激された作品なのだ。最終的に日本に帰ることが目的なのも個人的にポイント高いのだ。続いての作品は86、狂気の差別主義によって存在を認められない人たち。その人たちが友人の無人機とかいう意味のわからない戦闘機械に乗って戦争する話。かなり重たい設定で話も難しいけど、絶対後悔することのない作品なのだ。主人公が最強すぎるがゆえに自分だけ生き残ってしまうので、死神と呼ばれてる。パーソナルネームは葬儀屋を意味するアンダーテイカーなのだ。差別されまくる86に対して、それはおかしいだろうと至って普通の感性を持った。世間知らずのエリートお嬢様が指揮官に就くところから物語は始まるのだ。ちなみにこのお嬢様レーナ、めちゃめちゃ可愛いのだ。作画、演出、ストーリー、何もかもがいいので絶対見るのだ。泣けるアニメを探してる人には特におすすめの作品なのだ。続いての作品は、魔法科高校の劣等生。主人公最強といえばこのお兄様こと柴達也。さすがはお兄様と言いたくなる圧倒的な戦闘力はもちろんのこと、技術者としても非常に優秀で、学生ながら画期的な製品を世の中に送り出している発明家でもあるのだ。一体どこが劣等生なんだという感じではあるが、学校では評価されない項目なので仕方がないのだ。初めのうちは実力隠し系主人公って感じでもあったが、物語が進むにつれて隠しきれなくなってきたのか、周りからも凄さを認知される。さすがはお兄様。お兄様の圧倒的強さに魅了されたい人はぜひ見てほしいのだ。続いての作品は、ノーゲームノーライフ。あらゆるゲームで無敗を誇り、チートや都市伝説を疑われる最強ゲーマー兄弟空白が主人公の物語なのだ。名前が空白ってかっこよすぎるのだ。当時真似する人が続出したとかなんとか、そんな最強ゲーマー空白が全てのゲームで決まる異世界に召喚されるところから始まるのだ。異世界なので当然魔法は存在し、それを使ったイカ様も横行していますが、主人公たちはイマニティ、和最弱の種族なので使えません。それどころか魔法を認知すらできないのだ。そんな圧倒的不利な状況の中、頭脳と駆け引きだけで無双していく姿はまさに最強なのだ。絵が綺麗でオープニングも良きなのだ。続いての作品は、幼女戦記。作画が苦手で敬遠してたけど見たらハマるのだ。幼女とか言ってるけど内容は近代ヨーロッパをベースにしたボリボリ硬派な戦記アニメなのだ。幼女に転生した元日本のエリートサラリーマンのおっさんが主人公なのだ。幼女の見た目をしているが中身はおじさん。徹底した合理主義者であり、魔力的性を生かして軍で出世し平穏無事な人生を送ることを夢見るが、やることなすこと裏目に出て本人の望まない最前線に送り込まれ続ける、なかなかかわいそうな幼女おじさんなのだ。キャラデザが独特で抵抗ある人もいるかもだけど、見ているうちにだんだん慣れてくるので、戦争ものとか好きな人は見るのをおすすめするのだ。続いての作品は、ろくでなし魔術講師とアカシックレコード。最強制服エチエチアニメ。この制服のデザインを考えた人は天才なのだ。この制服を見るためだけにアニメを見てもいいと思うレベルで、制服だからみんな着てるし、
みんな着てるから恥ずかしくない。でもこの異常な制服をみんな平然と着ているというのがなんかすごくいいのだ。永遠と制服の話できるけど、ストーリーも普通に面白いし、スティーナちゃんがマジで可愛いので、とにかく見るしかないのだ。続いての作品は勇者やめます。最強の勇者が魔王軍に入るまでの物語なのだ。序盤は魔王軍に入りたい勇者のドタバタお仕事コメディ的な感じで物語が進み、魔王軍にビジネスを教えたり業務の効率化を図ろうとしたり奮闘する勇者の姿がコミカルに描かれる。中盤から物語の核心部分に触れる話が増えていき、最終的には序盤では予想しない驚きの展開になるのだ。序盤と終盤で物語の印象がガラッと変わり、最後まで見ると勇者の行動が理解できて、なるほどなってなるのだ。序盤で合わないと感じた方もぜひ最後まで見てもらいたいのだ。続いての作品はワンパンマン。どんな相手も一撃で粉砕する最強ヒーロー埼玉の話なのだ。最強のアニメキャラは誰？と聞かれたら、埼玉を挙げる人も多いと思うくらい最強なのだ。特殊な地位と能力があるわけでもなく、ただただシンプルに強い。強さの代償に髪の毛がなくなったのではないかと言われてるらしいのだ。基本的にはギャグでコミカルに話が進んでいき、登場しては暴れているいかにも強そうな怪人をワンパンで倒す埼玉を楽しむものになっている。埼玉以外のヒーローは普通にヒーローとして苦戦するので、視聴者が助けてくれ埼玉って思ってからのワンパン撃破、この気持ちよさがたまらないのだ。続いての作品は落第騎士のキャバルギー。落ちこぼれ主人公が己の肉体と剣技一つで成り上がっていく話。これだけ聞くとチープな感じだけど、実際に見てみると結構熱い。まず主人公がめっちゃ努力してるから好感度がめっちゃ高いのだ。不当な評価をされても文句を言わず努力を続ける。才能があるのに評価されないんじゃなく、才能ないから評価されてないけど努力でそれを乗り越えるのだ。文字通り1分間に全てを凝縮して全力を出す一刀しらっていう技がめっちゃかっこいいのだ。女の子たちもみんな可愛いけど、ハーレムものって感じでもなく、主人公はヒロイン一筋なのも好感度高いのだ。続いての作品は痛いのは嫌なので防御力に極振りしたいと思います。痛いのが嫌なので防御力に極振りしてたら最強になってましたみたいな話なのだ。ナロー特有の没合展開をこれでもかと詰めたような作品だけど、主人公が可愛いだけで全て許されることを教えてくれる。主人公がとにかく可愛い。主人公の友達も可愛い。何かやっちゃいました的な感じではあるが、嫌味が全くない。次は何をやってくれるんだというワクワク感があり、どんどん規格外になっていく主人公たちを見守っていきたい。そんな作品なのだ。結論可愛いは全て許されるのだ。続いての作品は転生したらスライムだった剣。ナロー系アニメの代名詞、主人公リムル・テンペストはスライムではあるが、様々なスキルや地位と能力により作中最強クラスに強い。そして最強クラスの友達も多い。基本的には温厚な平和主義者だけど、配下の魔物たちの家族のように大切に思っており、自分の仲間を傷つける者には容赦しない非情さ、そういったところもかっこいいのだ。主人公強くて安心して見られるし、非常に見やすくて面白いので人におすすめしやすい作品なのだ。続いての作品は盾の勇者の成り上がり。勇者なのにめっちゃ迫害される主人公の成り上がり。異世界に召喚された主人公がいきなり陰謀にはめられてめっちゃひどい目に遭うところから始まる物語なのだ。誰も信じれなくなって奴隷買って仲間にして、ここから成り上がっていくみたいな話なのだ。主人公最強というより若干周りが無能な気がするけど、主人公いないと世界やばいし、なんだかんだ勇者で主人公最強なのだ。いわゆるナロー系とは少し違った感じで、ナロー系や来てきたって人は見てみると面白いかもなのだ。続いての作品は身長勇者。この勇者が俺強えくせに身長すぎる。タイトルの通りありえないくらい身長な勇者が主人公なのだ。モンスターとの戦いをリスクが高いと言って、勝てるようになるまで筋トレや修行でレベルを上げる。たとえスライムが相手でも必殺技を連発するなど決して手は抜かないのだ。倒すことよりも後処理に全力を注ぐ。その身長ぶりはもはや病気なのだ。だけど敵側も相当容赦なく強くて、
この主人公じゃなければ詰んでる場面も何度かあるから、主人公を責めることはできないのだ。基本的にギャグテイストで進んでいき、そのギャグも面白いんだけど、終盤に入ると物語の伏線が一気につながり、そういうことだったのかとなる。決め台詞はレディパーフェクトリー、準備は完全に整った。続いての作品はコードギアス反逆のルルーシュ。やはりこの作品は外せない。自分の目を見た相手に命令することで、対象者にそれを必ず実行させる特殊能力、絶対遵守のギアスを持つ頭脳最強系主人公。その圧倒的頭脳から数々の戦略を生み出し、視聴者さえも騙す大どんでん返しを何度も見せてくれる。純粋な戦闘力はそれほど高くないが、それを補ってもあまりある頭脳と強い意志があるのだ。そもそも本当の強さとは戦わないことにあり、戦いを略すと書いて戦略、つまり戦った時点で負けなのだ。神アニメで見て後悔することは絶対にないから、まだ見ていない人は絶対に見た方がいいのだ。続いての作品は月が導く異世界道中、神と人族から見捨てられた男の異世界世直しファンタジー。ちょこちょこ入る時代劇ネタや、ヒロインたちの衣装が和服と、異世界だけど日本色が強く海外に人気だった印象なのだ。顔がブサイクという理由で女神に見捨てられるところから始まる。圧倒的地位とパワーで飽きることなく見れる作品なのだ。この二人もめちゃめちゃ強いのだ。続いての作品はようこそ実力至上主義の教室へ、ザ・実力隠し系主人公アニメなのだ。本作の主人公である綾小路清隆、彼になりたいと憧れる人は多いのではないだろうか。実力が全ての学校で実力を隠して、実は最強なのが綾小路なのだ。クラスを裏から操る影の天才、やる気のない性格と覇気のない喋り方、そして学校では穏やかに過ごすことを目的としているのだ。オタクの理想というか、オタクだったら誰もが憧れる。アニメの出来については原作勢から賛否あるらしいが、ズンダモンはめちゃめちゃ好きな作品なのだ。ハラハラ感がすごく、とりあえず見てみるのだ。続いての作品は学船都市アスタリスク。優勝者は好きな願いを叶えてもらえるというバトルエンターテイメント、テスタが舞台の学園バトルアニメ。最近のナロー系の勢いに押されてめっきり見なくなってしまった。王道ライトノベルストーリー。特待生として転校してきた主人公がヒロインの王女様と共に大会優勝を目指す話。大会形式なので目的も分かりやすく、そこに絡まる数々の陰謀を解決していくのもラノベっぽくていい。作画もよく戦闘も見応えあるので、学園バトル好きな人におすすめなのだ。続いての作品はオーバーロード。魔王サイドを主人公にした主人公最強ダークファンタジー。この作品は主人公最強だけど、一緒に転移した NPC たちもめっちゃ強いのだ。主人公サイドが強すぎてその気になったら一瞬で世界取れるんじゃないかとすら思うぐらい強い。というか実際に世界征服しようとするから面白いのだ。ただ主人公めっちゃ強いくせにめっちゃ慎重で、異世界に来てもすぐ暴れたりせずに徹底的に情報収集するのだ。自分たちより強いやつがいるんじゃないかとか、この世界がどういう仕組みで動いているのかとか徹底的に調べるから抜け目がないのだ。異世界人からしたら恐怖でしかないが、視聴者的には圧倒的な力にワクワクが止まらないのだ。続いての作品はスライム倒して300年、知らないうちにレベルマックスになってました。女の子が可愛いタイプの主人公最強アニメ。毎話毎話新キャラが登場して、回を増すごとにどんどん登場人物が増えていくというストーリー構成になっているのだ。300年間スローライフを送っていた主人公のもとにどんどん人が集まってきて、だんだん賑やかになっていく様子が見ていて楽しい作品なのだ。圧倒的ストレスフリーで、登場人物もみんな可愛いから気楽に見られる作品を探している人におすすめなのだ。続いての作品はソードアートオンライン。やはりこの作品は外せないのだ。主人公のキリトは結構苦戦するから、主人公最強アニメではないという人もいるかもしれないけど、精神的なところや考え方が最強だから入れたのだ。キリトは己の弱さとしっかり向き合う心、数字上のステータスにとらわれない人間的な強さがあるのだ。作中でも言われているが、大事なのは意志の力、真意なのだ。そして決めるときはしっかりと決める。
そういった意味でもやはり SAO は主人公最強アニメなのだ。最後まで見てくれてありがとうなのだ。これからも気ままにアニメ紹介とかしていくから、ぜひチャンネル登録、高評価してほしいのだ。それではバイバイなのだ。